ちょっと大丈夫。で一緒。おもちゃもらって後で川で遊ぶんだよね。ほら、こっち見て。パティ専用サイト見てごらん。はい、上でこっちこっち。パティお友達ダメ。はい、おいで。こっちおいで。おいで。はい、渡るよ。渡る。いいよ。お友達ダメだよ。
これははい、いいよ。おいしい？文字ですが違う歯ですね。うん、背中がハーネスの。あれが花壇がさ背中嫌なんだよ。はい、はい、乾杯。飲みたいなんてカップを持ってくるかな。こっち見て。はい、おじい。よっしゃ。こっち、こっち、こっちでこっち。よいしょ。
開けて。開かない。あれ開かない。開かないじゃん。大丈夫。よいしょよいしょ。ちょっと待ってね。はいはい。こうやってほらウインナー。どうした？ウインナー食べる？すごいっすよね。なんかもうとりあえず食べ物だと分かってるから。そう。人のこう口にしてるもの見てなんか食ってんなって。それは俺も食えるんじゃないかみたいな。あ、でもね、あんまり野菜とか全然興味示さなくて。あ、そうなんですよ。じゃあもう動物性タンパク質みたいな、まあ肉、要は肉ですよね。鶏肉がもう匂いで多分わかるんだと思う。ものすごい鶏肉がね好きで。でも野生でいる時って鶏肉って食べるだってそんな鳥を狩猟にすることはないですよね。野生だとですね、ネズミとかそっちの肉ですね。カエルとか、はいはいはい、でカエルが鶏肉に近いんですよ。確かに裸足の弦で見ました。私カエル食べたことあるんですけど、食用カエル、もう鶏肉ですよ。
あ、みたいですよね。パサパサしてささみみたいな。なんか結構飛んでくるな。思ったよりちょっと飛んでて。だってちょっと暑い。どうしたん降りる？だって椅子に乗る？ん？どうしたん降りる？降りていいけどどこ行くの？降りる？お部屋入る？あそこのサメの中入る？ああ、そういうことですか。はい、お部屋入る？食べられる系ですね。そう。お腹入っちゃう？はい、よいしょ。あ、でも脱走はされる。なんか嫌か。どうしたんよ。暑いな。なんかスリスリしてる。暑いんでちょっと。カワウソがいない。そうですね。パーティーおいで。はい。なんで。はい。焚き火だよ。もっと文句言ってらっしゃる。ちょっとこうやっても映るかな。あで寝ないの？元気になった？なんだその顔は。あとに寝てるしな。そうですね。やりながら彼は激震しております。はい。バリバリ映ってました。ちょっとショックなんだけど。真ん中で割れないんで、こうやって結構他のやつとかバウアーじゃないやつってこうやってバウアーも分かれてるのかな。真ん中で割れる。圧縮するとここがちょうど真ん中のところで割れるやつっていうか、はいはいはい。あるじゃないですか。あれじゃないタイプなんであれですけどね。